東京都日野市。この町のとあるお宅に暮らすリデルは、同居する猫たちと折り合いが悪いんです。場所の取り合いで争ってばかり。一緒に暮らす猫たちに恐れられています。そんなリデルが唯一心を許す相手がいるんです。大きな耳が特徴のキツネの一種フェネックのミオです。ミオが赤ちゃんの頃からリデルは母親代わりとなり、ずっと世話してきました。今でも他の猫が近づくと威嚇して守ってあげるんです。リデルにとってミオはマナコも同然。二人はいつも一緒です。抱え込み、まさに溺愛。愛おしくてたまりません。おかげでミオの頭はびしょ濡れ。二人寄り添えばそれだけで安心。たっぷりの愛情を注ぐリデルなんです。この週末も猛暑が戻ってきます。熱中症にご注意ください。